こんにちは。今日はカラスのエンドウを描いていきたいと思います。まずは咲いているお花から描いていきます。花の中央部分にある赤紫部分です。水で絵の具を落とし、ぼかしますね。この辺はスイートピーと同じ雰囲気です。次は茎を描きます。次は葉っぱです。左右対称で先に行くほどだんだん小さいです。これは横向きにします。最後に鶴を描きます。最後にいつものように脱管をします。はい、カラスのエンドウが描き上がりました。皆さんもお試しくださいね。